日本滋賀県高賀市高南町深川港、南町深川は滋賀県高賀市にある地名。高賀市高南町の北部に位置し、東は高南町かつら高南町希望家球、南は高南町、野田、高南町にいり、西は高南町、森尻、高南町深川市場、高南町甲新、北は水口町虫行くのに接する。昭和40年代から、 給料地が開発され、希望家給、更新、ニューポリス等の住宅団地が形成され、後に行政区として独立する。1890年に関西鉄道の深川駅が開業し、国鉄を経て、現在の JR 草津線湖南駅となる。東西に、滋賀県道127号小佐治湖南線、滋賀県道128号、杉谷義河線が通じる。 地名は1470年に、も月文書で、蕎麦将内流放し並、み、野田深川として見える。応仁の頃は、鵜飼源八郎、1470年からも月、矢次郎、明王年間から寺正氏、その後は鵜飼氏の領地となった。黄河と伊賀を結ぶ、交通の拠点として開けたと推測される。 1585年の郊外揺れと水口岡山城追記によりその支配下に入ったと考えられる。1600年から幕府領となり、1682年には水口半領となった。2019年9月30日現在の世帯数と人口は以下の通りである。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。ありがとうございます。